皆様ごきげんよう、案内人のワンダーです。今回はジョセフさんが10月22日に配信した、火曜日恒例の予言の8回目をご紹介します。2024年10月22日の予言。様々なニュースが先週から出てきていますが、リアム・ペインという元ワンダイレクションのメンバーがアルゼンチンかどこかで突然ホテルから転落死してしまいました。そこで薬物の話など様々な噂が飛び交っていますが、一体何が起きていたのでしょうか。彼は突き落とされたという人もいます。それは暗黒の存在が関与しているとスピリットは語っており、とても強い闇の存在を伺わせています。それがリアムに働きかけたのです。私にはショーン・コムズとの強いつながりが感じられますが、スピリットはそのことはまだ何も語りません。スピリットによれば彼は悪魔儀式をしていたそうです。そこで彼は逃げ出そうとして暗黒の存在から背中を押されたそうです。私には暗黒の存在が彼を押し出す様子をその部屋の中から見てる気がします。とても悲しい光景で泣き叫ぶ声が聞こえ、彼の体が引っかかれるのも見えます。そして彼は暗黒の存在により突き落とされたのです。では本日の配信を終わる前にいくつかのお話をお届けします。この画像をご覧ください。これはトラックの宣伝ですが、カナダの人たちにお届けしたいです。このような映像をトラックの前面で見せていたら警察が止めに来るでしょう。そこにはトラックの前面に、ここはイラクでしょうか？シリアでしょうか？とイスラム教徒がモスクで祈る画像を出し、実はこれはカナダのお話です。皆様目覚めてください。と続きます。これは別にカナダに限ったお話ではなく、世界全体が目覚めなければならないお話です。私がペンシルベニアのレビタウンにいた時にあった教会では多くの結婚式や葬式、そして洗礼も行われており、私もとてもお世話になりました。先日レビタウンに帰った時にもうその教会は閉鎖されていました。とても残念で悲しいお話です。訴訟により売りに出さなければならないようでした。ですがもっと心をかき乱されたのはフィラデルフィアにある多くの教会が閉鎖の浮き目にあっていることです。そしてなぜかモスクが立っています。興味深いお話です。その裏でキリスト教の教会が売りに出されています。一体何が起きているのでしょうか。また別の予言に移りましょう。まずはじめにクルーズ船が見えているのですが、その片側に大きな穴が開いています。実は同じような光景を2010年か2012年頃にも見た記憶があり、それは爆破で開けられた穴だと思います。もしかしたら当てられて開いた穴かもしれません。その海面近くで開いた穴から浸水してその船は沈むのだと思います。それだけでなくエンジンが爆破される予感もあり、そこから大きな穴が開くのも見えます。それは誰かが爆弾を仕掛けるのかもしれませんが、エンジンそのものに原因がある予感がします。その爆発のせいで負傷者が出ると思いますし、大事になるでしょう。その船はヨーロッパに向かっていて、戦争に何かしら関連があるのだと思います。ハロウィンは私にとって好きな季節ですが、そこで音楽が響き渡り、数字9の曲に合わせて人々が踊っていました。ですが今私にはハロウィンに大いなる生贄がグローバリストに捧げられる予感がしています。それは大規模な銃撃事件かもしれませんが、もしかしたらイスラエルがイランに大々的に報復する可能性もあります。とにかく何かしらの形でハロウィンの時に大きな犠牲が出ることになるでしょう。もうハロウィンは1週間ほど先まで来ています。それ以外の予言ですが、大きな桟橋が壊れるのが見えます。その上では人々が宴を催しており、そこで人々が泣き叫ぶ声が聞こえます。それはもしかしたら結婚式かもしれませんが、その桟橋が突然崩壊してしまいます。それは遠くのどこかの出来事のように感じます。またナイトクラブでの火災も見えており、
その火災は狂った何者かによって放火されるのだと思います。また背後で銃声が聞こえますが、それが先ほどの火災と関連するのかまではわかりません。そしてまた火災が起こり、煙で息ができなくなります。それがパニックを引き起こすのです。そこでおぼろげながら13の数字が見えました。それがスピリットから与えられた予言です。また次に見えるのは原子力施設への攻撃で、先日も放射能に対する警告が出る予言をお届けしましたが、今でもその予言は生きています。その予感は日に日に強くなってきており、その日が近づいているのがわかります。来週に起きてもおかしくないですし、年末までには起こるでしょう。スピリットは12月とつぶやいています。雪は赤色になり、空は炎と煙で満たされます。それはヨーロッパ全体を覆うように思います。12月はヨーロッパにとって悪夢になる予感がしており、ロシアとウクライナの戦争を警戒して見守る必要があります。もしかしたら核兵器が使われるのかもしれません。もちろんイランとイスラエルとの間でそれが使われる可能性もあります。また国境で大きなことが起こるのが見えますが、もうすでに国境は大変なことになっているという人もいるでしょう。不法移民で溢れ返っているのは何もアメリカに限ったお話ではありません。以前麻薬組織が国境で戦闘を始めると予言しました。それだけでなく大量の移民が国境に押し寄せるのが見えますが、多くの人たちが国境を越えることができません。そこでバスか何かで無理やり国境を越えようとする輩も出てきます。多分それはトランプ氏が大統領になった後のお話だと思います。彼は不法移民をアメリカには入れないでしょう。そしてバラク・オバマに健康問題が発症するのが見え、多分癌だと思います。彼の画像を見た時に何かおかしなことが起きている予感はありました。そして何かが彼の体内にあることを感じたのです。それだけでなく秘密のクローゼットがいくつか開くことになるでしょう。皆様からのお手紙や贈り物をいただきありがとうございます。皆様本日の配信をお楽しみいただけたでしょうか。人生を祝福し他人に親切に接してください。自分に対し大胆に親切に誠実でいてください。皆様の人生は明るく輝きます。どうか残りの日を有意義に過ごしてみましょう。ナマステ。大いなる愛と共に。いかがでしょうか。移民の問題は世界中に広がっているようですが、日本でも大きな問題になっています。ルールは守ってもらいたいものですね。こちらで配信できないお話や、審査に落ちて配信できなかった動画などはメディアブルで配信中です。概要欄にリンクがありますので、ぜひ一度訪れてみてください。今回の動画、気に入っていただけたらチャンネル登録、グッドボタン、コメントいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。